円食べきる。ということで、まずはお見せしましょう。マック1万円分買ってまいりました。とんでも量よ。ということでですよ、今回は1万円をマック、6人で食べきりましょうということです。まあでも、ただ楽しみながらいいんですけど、今回はなんと、質問を募集しました。特に学生時代の時の黒歴史だったり募集させていただきました。はい、そしてそれを答えながらマックを食べていきたいと思います。黒歴史そうです。その黒歴史を今回はいろいろ聞いて、僕らはその話を聞きながら笑いながらつまみにマックを食べる。最低になったね。そう、ジャンキーかけるジャンキーって感じです。いろいろ摂取していきましょう。なんか皆さん黒歴史ありますか？俺小学校の時に日常においてずっと足に重りをつけてたんで、修行って。ラブボレーマラソン大会前のそうガチでね。そうそれ恥ずかしいよ今だったら。確かに。いや、そういうの憧れてたんだ。そう、ドラゴンボールと全然。でも超軽くなる。でも小学校にしては重かったかも。重かった本当に。でも70キロずつぐらい。重い。今でも重いよ。鉄球それはまだ別に。バレるな鉄球あったら。他とりあえず何かありますか、黒歴史？ヒーはなんかふぅーまるめないですけどね。頭でいい。他どうかありますか？まあ、チャリかな。うわー、やってたね。なんかさ、なお、ハンドルもだけど、なおがタイヤのところに電球つけてたんで。あったね。で、コグと光るみたいな。そう、コグと光る。それが欲しくて、俺もつけたんで。そしたら10件置いてったら盗まれて。光るつけたら難しいじゃん。なおあったんじゃない？黒歴史なんかからヒゲ生やしてるよ、中華。怪しいない。緑のあの、なんか袋持ってこれ実は怪しい。それは泥棒やん。よかったね。すごいね、今。それがすごいわ。ということで、皆さん黒歴史たくさんありますけど、今回はいろんな質問聞いて、わかるとか。いや、ありそうだよ。わかるありそうだけど。いや、そんなやついいのも含めて、いろいろ食べながら楽しみながら行きましょう。はい、ということで、じゃあ早速いっちゃいますよ。はい。それではリムレッツゴー。はい、ということで、こちらになります。すごいねー。食い切れろ。食い切れまで終われないよ。なお、頼んだ。なお、もう明日までに食い切れるから。明日まであんだ。はい、ということで、早速食べていきましょう。はい。はい、ということで、まずはいただきます。いただきます。みんなさ、ケンタとマックってどっち派？ケンタッキーと比べて、モッコじゃなくて、モスか。モスどっち派？あ、でもモスかも。俺案外マックかも。俺モス。お、モス VS ケンタッキー。それじゃあ、ヤスくんも早速いっちゃうぜ。はい、いきます。黒歴史1個目、怪我してるのがかっこいいと思ってて、怪我もしてないのに腕に尻尾とか包帯を巻いてます。でもな、疑われる人いたよ、そういうの。メンバーじゃないけど、学校には1人はいたよ。メンバーは翔太のイメージだね。あ、翔太確かにあるかも。テーピングがあいつしてそれ。それ言ってんかな。怪我してるやつちょっとかっこいいみたいな。ちょっとなんか眼帯もかっこくない？そらかっこくない。目の物もらいになってる。物もらいになりたかったのある。マジで伊達政宗感あるよ。あるある。松葉勢なんか最高じゃない？松葉勢。まだ黒歴史中だ。現在進行形だった。でも結局注目浴びたわけだよ、その時期って。だからこそ黒歴史がさ、空回して起きるわけだから。それが今回キーだよね。はい、じゃあ次どんどん行きましょう。はい、行きます。はい。スカートが風でめくれたのを男子にガン見されたこと。スカートは体育ズボン履いてたけど。ああ、でもしょうがないよね。これはちょっとしょうがない。しょうがない。これはもう男子の代表として謝らせてもらって。でも見ちゃった男子も悪くないね。悪くない。でも俺中学の時一個思い出すんだけど、なんと二人でいた時、はぁーって女の人がえってなんかめっちゃ見てたんですよ。おばあちゃんが入ってる。全部俺言ってんの。絶対俺が出てた。おばあちゃん悪いみたいな。痛くなかったもん。やば、失礼すぎるよ。今日見たんだよ。何色だった？茶色。ベージュ。そこで茶色だよ。ベージュは多分入ってないよ。行きます。はい。隣の家の中に入ったらおばあちゃんがトイレしてしまった。じゃあまず犯罪ね。マジで
気まぐれとかにしたらまず1個で外すから隣の家の中入ったら、うん、もう反対のとこで行くんだよ。おばあちゃんがトイレ入ってる、うん、おばあちゃんでおばあちゃんがトイレ入ってるの反対じゃあおばあちゃんが違う人に行って入ってるよ。ここやるぞ。隣のおばあちゃんが歩いていったんだ。自分家のトイレ入ったら隣の家のおばあちゃんがトイレしたんだよって。いや怖い、意味が分かんない。怖い話だよ。なら、絶対に悪いよ。次行きましょう。元彼と付き合ってた時、好きだったのにキス顔キモくてカエル顔来ました。カエル顔について話してみる一回俺らの、うん、カエル顔っていうのはあれなんです。俺あんまよく分かんないんだけどさ、うん、付き合ってて、うん、女性からしたらある日彼氏がカエル顔になってる。そうそうそう、違う、ゲコって言って、なおはずっとカエル顔になってるから。そうだね、なお牛がいます。でもさ、キス顔に関しては自分で確認できないじゃん。あ、確かに。だからもう お母さんとかに、お母さん明日彼女との大事なキスがあるから見ててって言って、あんたキモいねって言われて、おかで練習しようとしたらお母さんもキスされて、あーみたいな。君は死んでマジなんで次行きましょう。面白いの来ました。はい、何そんなハードル上げる。授業中に寝すぎて寝て起きた瞬間におならしちゃって、周りのみんなにおなら聞こえたって聞いた。なるほど、聞くんだ。いや、でも聞けるってことはおもろいよね。確かにさ、キャラ的にまだいけるよ。いや、みんなどう、そういうしちゃった時どうする、みんなだったら。例えば、じゃあ丸々答えてみろって刺された時、はいって感じ。あ、じゃあもう絶対バレるはいって立つんでしょ。立って、これは椅子のせいですよ、そしたら。うまいお前、椅子なんだよ。でも椅子があるでしょ。俺ちゃうわ。俺ちゃうわ。でもさ、例えばさ、机とかさ、なっちゃったとするじゃん。じゃあもう一回やろうとして、次なんでしょ。どうも。はい、次行きましょう。どんどん。何でもポッキーに入れる癖があって、落ちてたものを拾ったら窃盗と間違えて警察沙汰になった。どこで、外で、まあ、外でなんじゃない。落ちてるもの全部ポッキーに拾った犬の糞とかも。やば、窃盗なんだ。なるでしょ。何なの、落ちたんだよ。こういうのもあんだね。隣の家のおばあちゃんから始まってるよ。同じ人、同じ人だったら。じゃあおばあちゃん多分ポッケに入れてる。おばあちゃん想像するけど。行きましょう。はい、小学生の時、鼻くそを隣の人の家にくっつけてた。女の子だった。女の子、女の子、女の子、隣が違う、隣に行ったんだって。女の子、女の子だ。女の子だ。女の子だ。そしたらどうだった。それで終わった。バレたよ、バレた。机に着くよ、6年の時真下にめっちゃ洗った。なんかの卵みたいな。次行きます。おいと友達とふざけて鳥の真似とかして、うん、学校の廊下歩いてたら後ろに好きな人いてめちゃめちゃ恥ずかしかった。でもそれの道じゃダメだね、うん、それも好きになってくれる。そうなおどれくらい逆にやってた。例えばじゃあなおがさ気になった女の子がいるじゃない、その女の子がどれくらいの鳥やってたらちょっとあ引く。逆に可愛いのは嫌だ。もう思い切って思い切ってやってほしい。バタバタ言ってほしい。あ、バタバタフェニックスのようにこう言ってほしい。例えばこっちのやめんだよ。取ってたのに取ってたのに取ってたのに。ということで、あともう残りでした。あとはなポテトとナゲットですね。はい、一番強い。いやきついマジで。行きましょう。行きます。はい、おでこを柱にぶつけて救急車に運ばれた。おお、それとは事件ですね。なお結構事故、なお事故多いよね。薬用がね、最初チェーン外れたり。うん、俺やった。俺もよくチェーン外れる。で俺さ、夏休みさ、みんなでさ、楽しくさ、プール行ったよ、自分の。で、ウェーって俺めっちゃ急いで、で坂でチェーン外れて、あの、足が絡まって、親指ほぼだった。おぉ、大丈夫。大丈夫、足が見せないやつ。当たり前だ。めっちゃ楽しいし、だって、プールサイドこうやって見て。今までしかなかったから。しかも親指ね。親指ね、あるわ、それは。で、見てる人がこっちで大丈夫かみたいな、うん、君もいつかあのプール側の世界に入れるからって、ありがとうございますってそのセリフから俺 YouTube 始めたから。あ、そうそれ、どういうツッコミが正解なの、まずヒューの大正解。正解は指差しだったんだ今。いや、正解だよね。こいつやったなの指差しだった。いや、正解じゃねえだろ。いやいや、どっちこいつやったな。正解だけど入ってきた。
次行きましょう。行きます。もう何もじゃないんだ。赤白帽子が好きで家でずっとかぶってる。めっちゃおもろい。大体知ってる。横にかけて帰るかわいすぎる。これよくウルトラマンやってたよ。うん、やるよね。そういうことなんじゃない。もう家でも、まあ、そう家でもやってるみたいな。このハンのやつでめっちゃおー、いるいるいる。めっちゃ伸びてる。めっちゃ伸びてる。それ汗だろ。でもあるね。だってね、汗でだってさ、赤黄色帽子になってる。そんなに決まってるんだ。何もだってそう、ちょっと決まったもんね、赤白帽子。オレンジ黄色帽子になってる。赤もなくなっとるやん。原型ないやん、もう違う格好やん。違う格好やん。違う格好やん。はい、次行きます。はい、自分ではないんですが、友達がうんこになった。友達売ってるってことだよ。大事だと思う。いや、でも自分ではないけどみたいなやつ、大体自分がそうだ。あ、じゃあもうこの人は、この人は、この人は、自分ではないんですが、友達がうんこを漏らしてとっさに犬のくんと持ってきてしまったのと。まず証拠隠滅することを考える。何持ってきて犬のくんと。でもバレちゃったの。だからもう何そのうんちみたいな。そうだ、もうバレちゃったの。だからついたんですよ、自分に。犬のうんち持ってきたやつ。持ってきたやつ。どんどん行ってけ。ほんとにおならが多いですよ。入学式でおなら、卒業式でおなら。大事な時におなら来たんだろう。これ何送ってるのにしてましょう。違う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 。どうですか、おかわ。あ、これもちょっとかわいそうな話あります。英検を受けるのに回答用紙じゃなくて問題用紙の番号で自分で丸を取ってデゼロを組んで。概要欄はある、問題用紙もある。自分も思ったやつ、多分問題用紙に丸とかつけてる、それで提出した。自己採点的な感じ。あ、これも可愛い話。おい、可愛い話大好き。俺ら小1の時に好きな子にタンポポでプロポーズ。かわいい。だからあれでしょ、こうやって好きですって。嫌いです。好きです。嫌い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 です。それでもね、いいね。はい、というか食べ終わりました。いや、ライブがいっぱいになったわ。マジ腹きつい。今後もやっぱこうやってチーム頑張って、まあどんどんいろんな1万やっていきましょう。1万がもう余裕になっちゃったら、今度50万とか。まだ行き過ぎだろ。どうする、増やしてって。どこのコース料理って。1人で10万ずつのコース料理頼んでみるでしょ。まあそうか。そうそう、行ってみたくない。60万お前いけねえやつ。お前行こうぜ。なんで行こうぜ。初めて働いてんの。そうだよ。それは当たり前だし、5期も案外してないから。5期もお待たせしました。お前がやるんだよ。という感じで、はい、まあ、黒歴史今回聞いたわけですけど、はい、まあ、我々も今後まだまだ黒歴史をどんどん量産していく可能性ありますから、はい、まあ、たくさんの質問ありがとうございました。はい、おかげでいいおかずになりました。そうそうね、おもろかったよ。おもろかった。正直マックよりその質問でお腹いっぱいなかった。マジでいい、うまいこと言う。マックもうまかったけど。うまかったし全然うまくない。一人ぐらいやばい。という感じでいろんな1万円企画もやっていくので、はい、これからも質問じゃんじゃん待ってます。はい、はいはい、ということでこれからも僕たちの動画面白い動画上がるのでたくさん見てください。はい、ということでせーの、バイバイ。ないやこれ。最後まで動画を見てくれてありがとう。みんなの黒歴史でお腹いっぱいになりました。メンバーの黒歴史もいつか公開するかもしれないので気長に待っててください。それでは次の動画でバイバイ。